どうもこです。本日もご飯の時間がやってまいりました。いや、最近暖かくなってきたんでね、薄着で出歩くことが多くなったんで、薄着で出歩くことが、ウェイトトレーニングをね再開したんですけれども、トレーニングの後はねどうしてもお腹が空いてしまうんですよ。そんな時にぴったりのメニューを本日はご紹介したいと思います。本日のメニューはこちら、豚バラとキノコのスタミナニラ玉炒め。はい、本日はこちらを作っていきたいと思います。それでは参りましょう、ご飯キッチンへレッツゴー。はい、それではね、ご飯はいつもの通りメスティンで炊いておきます。もうね、水に浸してあるんで、これで炊飯しときます。材料はこちら、この材料でね、豚バラとキノコのスタミナニラ玉炒め作っていきます。まずしめじは、石突きを落として洗っておいてください。ニラはですね、3センチ幅にカットしていきます。豚バラ肉もね、同じように3センチ幅にカットしていきます。それではね、卵を割っていって、でお酢を入れます。ごま油を熱して卵を焼いていきます。そしてもう一度ごま油をひいて、豚バラ肉と、それとキノコ、しめじね。豚肉にね、火が通ったらニラを入れます。でここに酒、みりん、醤油、からスープの素、すりおろしにんにく、もう一度炒めます。そこにね、さっきの卵を入れます。炊き上がってます。それではいただきましょう。はい、完成しました。それではいただきます。おいしい。うまい。これは止まらへんわ。卵にね、お酢を入れることで卵がふんわり仕上がるのでね、ぜひやってみてください。おいしい。
はい、本日はですね、トレーニングの後などにぴったりな豚バラとキノコのスタミナニラ玉炒めプラス無限きゅうりを作ってみました。実はこれもね、かなりの時短料理でして、30分もかからんぐらいで2品できたんで、皆様も一度お試しください。はい、本日の料理は以上となります。この料理役に立ちそうだったら高評価、またチャンネル登録、まだの方いらっしゃいましたらよろしくお願いいたします。それではまた次の料理家 Vlog キャンプ動画でお会いいたしましょう。ご飯ごぶみごでした。グッバー、うん。